私ね、小さい時は婦人警官になりたかったんだ。私は美容師さんに憧れたわ。だけど今は女子プロレスに入って本当に良かったと思ってるんだ。うん、こんなに素晴らしい青春を迎えることができたんだものね。先生、私たちはこれからくじけることなく女子プロレスの道を歩んでいくことを誓います。寂しくなってもあまり家には電話をかけません。ファンの皆さんには二度と左膝の怪我を心配させません。たまには髪にブラシをかけるようにします。ご飯は腹八分目でやめにします。きっとお母さんを旅行に連れてってあげます。鳥取県のファンクラブからいただいたガウンは一生大事にします。マラソンでジャッキーに遅れないようにします。チョコレートは控えめにします。本当だ本当よ。ジャッキーはおい、二人とも何騒いでんだ。試合が始まるぞ。はい。あ、マキさん、シューズの紐直して。あ、いけない。さあ、真っ赤な青春ね。Yeah.